嫌なら離婚したらいいんだと思うよ。結婚の決め手、教えてください。付き合ったばっかりの好き好き、キュンキュン、何でも許せちゃうみたいなのはなくなっていくじゃない？良くも悪くもなくなっていくから、この人のここちょっと嫌なんだよなっていうところを許せるかどうかだと私は思うんですよ。ここちょっと嫌だけど、まあいっかって思える人だったらいいなって、嫌いなところを許せるっていうのが結婚の決め手でもあるし、こういうのもなんですけど、嫌なら離婚したらいいんだと思うよ。いいじゃない。結婚しなきゃわかんないことだってあるし、離婚ってそんなすごい恥ずかしいことでもないし、結婚してみたら合わなかっただけっていうところもあるじゃない。子供がいるとかだったらさ、考えなきゃいけないことも増えてくるけど、結婚して合う合わないはそっからまた考え続ける。ずっとそれを考え続けるっていうのが結婚生活でもあるのかなと思いますよ。で、その合わないところをすり合わせていくっていうのが夫婦なのかなと